さて、嫌な夢を見ましたね。前回とても嫌な夢を見ましたね。あ、どうも、ジンタンです。おそらくね、僕の予想ですが、このまま右に歩を進めれば死ぬと思う。なので行かない。そしておそらくですが、待って、どっちだこれ。これどっちだ。え、なんか両方にひびがあるんだか。ちょ、待って。多分下の方がひびの数が多いから下が不正解だと思う。なので僕は、右の道を選ぶぜ。それが正解につながると信じて。だと思ったんだよな。だと思ったんだよな。でもやっぱ動画的にね、見せ場作んないとですし、僕もね、分かっててもやらなきゃいけない時ってあるんですよね。本当に。これだからもう世知辛い。え、そっちもなの？え、そっちもなんだ。嘘でしょ。え、マジか。え、ああ、なるほど。なるほどね。来んなと。なるほど。なるほど。行っちゃいけないってことなんですね。なるほどですよ。あの、庭に行こう。庭に行こうよ。ええー、これもわざとです。よくわかったね。大人にはね、やらなきゃいけない時がある。マジかよ。どっちか正解じゃないのかよ。マジか。多分また板かな。板もしくははしご的なものを持ってくるのかな。で、庭って多分左だから、こっちの。こっちの左だから。ね、合ってるよね。多分庭で何か手に入ると思う。庭の鍵。さ、待って。声が近いよ。待って。なんか、怖い。ちょ、待って。ちょ、どうなんだ。ひゃあ、大丈夫か？うん。まさかこんなところに人玉がいるなんて。え？かなで先輩、消せますか？うん。お姉さんに任せなさい。なんか知らんが見つけた人玉。えい！それどころじゃないと思うんだが。お疲れ様。へえ、頑張ったよ。あれ、これって。紫の花？綺麗だね。不気味だろう。む、綺麗だよ。私持ってくね。花を手に入れました。それどころじゃないと思うんだが。うわ、あれってリア充の首じゃない？あれ。リア充の首じゃないの？待てよ、ちょっと、うわー、お嬢ちゃん、元気ですか？これは、お母さんのプレゼントなの、素敵でしょ？道真さんはオール無視で行こう。お母さんのプレゼントなんだ。うん、いいと思うよ。えい。ふふ、綺麗なお花がいっぱい。どれにしようかしら。お母さんが好きなのは紫色。でも、ここには紫色の花はないの。残念ね。持ってるよ。あら、あなた素敵な花を持ってるのね。私にちょうだい。花を奪われました。お礼にこれあげるわ。血濡れの斧を手に入れました。血、この血ってまさか、首を切るのに使ってたの。お花が見つからなかったら、そこのお兄さんの首を持っていこうと思ってたけど、必要なくなったから。何？じゃあね。消えたんだが。道お兄ちゃん大丈夫？うん、危機一髪だったみたい。あ、話しかけてなかったけど、そうなんだね。みんな助けてくれてありがとう。迷惑かけちゃってごめんね。本当にな。相変わらず容赦ないね、君は。さっさと屋上に急ぐぞ。なんつうもの。あ、道真さんもいるじゃないですか。いまだにワンピース着てんのかな、この人。この人ワンピース着ながらなんか、貼り付けされてたのかな。ド変態ですね。まあ、今いいでしょ。まあ、追求しないであげよう。大人だからね。大人だから。さて、次どこ行こうか。上登るか。もうお札ないんだよな。あ、斧があるのか。斧で何する？なんか斧で行けそうなとこあったっけ？でも武器を手に入れたってことはあれじゃない？ねえ、この子を後ろからやることも可能ってことでは。違うか。上行ってみようか。斧で屋上壊せんじゃね？うん、これは関係ないよな。斧で屋上倒せるんじゃね？鍵かかってます。あ、さっきの斧を使ってドアを壊そう。せやくん、僕に斧を貸し。お？よし。せやくん、もう少し大人を頼ってくれてもいいんだよ。は？なんだいきなり。うん、なんでもないよ。大人だもんな。おっと？ここは？
元の世界に戻ったのかな。いや、そんなことはないと思うぞ。セーブだ。あ、いた！マサカド先輩、前作で大変お世話になった。マサカド先輩じゃないですか。後ろからそーっと近づいて、ターゲットをセンターに入れて、ロック！どうだ？成功したか？あ！ん？イケメンだよね。マサカド先輩。マサカドか、ん？あ、遅いぞ、奏で。どこを突き歩いてたんだ？てん、バカに？どうしてお前がここに？マサカド！なんなんだ？大丈夫か？怪我は？は？なんだバカに？いつも以上に気持ち悪いぞ。バカにかな？バカにかな？とにかくここは危ない。早く逃げよう。いい空だな。だから何のことだ？わけがわからんぞ。止めなくていいのかな？めんどくさい。おい、バカに、いい加減に。お？テルだ。ゴーイゴーイ。ん？電話か？もしもし。あ、小娘か。ん？あ、かまわんが今ちょっと。小娘ってあれじゃない？あかりちゃんじゃね？いいから早く、電話は後でもできるだろう。あ、もう何なんだ一体。みきお兄ちゃん、落ち着いて。でも、またいつあそこに戻っちゃうともわからないのに、早くここから退散しないと。というわけで、さっさと喫茶店 A、B、B 限リートに戻るよ。急いで。はあ、ったく。え、ああ、とにかく忙しい。喫茶店 B 限リートってとこにいるから、用事終わったら会ってやる。切るぞ。早く！なんなんだもう！もう、おこですよ。おこですよ。行こうか。おとなしく行こうか。今回あれだね、B 限リート大活躍だね。確か1でもね、ちょっとちょろっと出てきたと思うんだけど。お帰りなさい。お昼食べていくかい？ありがとうございます。でも今は大丈夫です。そうかい？食べたくなったら声かけてね。あ、間違えて、そこにある、鳥くんの失敗作食べないようにね。あれちょっとやばいから。バカに。だからお前には料理させたくないんだ。どんだけやばいんだ？待って。凄まじい石を放っています。何作ったの？凄まじい。紫だよ。これは。あ、それ僕が作ったやつ。ちょっと失敗しちゃったんだよね。ちょっとか。ちょっとなのかな。さくらちゃんまで。ひどいな、まったく。ちょっとなのかな。ちょっとだね。みんな、弟連れてきたよ。いい笑顔だ。あ、やっぱりほら、あかりちゃん。火落としあかりちゃん。あ、先輩、お久しぶりです。お兄ちゃん、この人が私がお世話になった先輩よ。あ！そうか。ヒカルくんについてったら、ヒカルくんの弟だから。なるほどな。会えたのか、そっちのルートも見たかったな。見たかったぞ。ん？え？あかり、道真さん、この人で間違いない？ええ、この人が私が以前お世話になった先輩。こいつが僕の弟。マサカド、僕は鳥居マサカドだ。無理やり連れてこられてみれば、なんだこれは。ガキとガキとガキがうじゃうじゃ、じゃこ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 じゃと。ああ、まさか妹の先輩と道真さんの弟さんが同一人物とは。世間で狭いね。だから、何の用だってつってんだ、バカ兄。そうか、あれだもんね。弟の、双子の妹の、先輩だっけ？わかんない。忘れた。忘れた。なんか言ってたもんね。まあまあ、まさかとちゃん、まず話を聞こうよ。あなたは？あ、ごめんね。私はまさかとちゃんの幼馴染の奏だよ。よろしくね。では私も改めて自己紹介を。ヒカルお兄ちゃんの双子の妹、あかりです。兄がお世話になってます。まあ、しっかりした子だね。僕の弟は大違い。お話は続いてるんだね、多分。続編ではないっていう風に明記されてましたけど、お話としては続いてるのかな。どうなんだろう。喧嘩売ってんのか。違うって。月宮せやだ。よろしく。風谷ひかるです。妹がお世話になったって聞いてます。その説はありがとうございました。花山さくらです。よろしくお願いします。あかりちゃんだっけ。はじめまして。僕は正門の兄道真。よろしくね。
はい、よろしくお願いします。かわいい、あかりちゃんかわいい。ふん、こんなバカにとよろしくしなくていいぞ小娘。またお前はそういうことを言う。あと兄に向かってバカって言うんじゃない。バカにバカって言って何が起こるんだよ。悪いんだよバカバカ。もうお前の反抗期は一体いつになったら終わるんだい。ガキかこいつら。そろそろ本題に入りましょうね。そうだ、僕が呼ばれたわけはなんだ。くだらないようだったら帰るぞ。全然くだらなくないよ。実は今ね、ひどいんだよ今。今超ひどいんだよ。助けてくれよマスカト先輩。つまりだ、そのまじないをやって呪われて死にかけてる。で、僕に力を貸してほしいと。そうなんだ。何か知ってることはないかい。どんな些細なことでもいい。頼むよ。どれどれ。おお、やっぱ絵がいいな。絵がすごい素敵だな。その配送やまじないのことは詳しく知らんが、お前たち、まじないをやった奴らか、そいつらに対する強い怨恨が聞こえる。ほう。つまり、めっちゃ呪われてる。めっちゃですか。ちょっとじゃなくて、めっちゃ知ってますよ。道だね、こいつ頭大丈夫なのか。多分、僕の怨恨レーダー舐めるなよ。父さん父さん。マジか、固めなのもその血筋かな。父さん、陽気です。マスカト先輩、怨恨が聞こえるってどういうことですか。どうしたんですか、先輩。そのままの意味だ。恩知らず、恨んでやる、殺してやる、あと聞こえるのは、愛して。愛。オカルト先輩、この呪いを解く方法って何かないんですか。オカルト先輩。誰がオカルト先輩だ。マスカトちゃん、落ち着いて。ふん、僕にわかるのは、生意気小僧、小娘、兄、小さいの、お前たち三人が呪われているってことだけだ。しかも強烈な呪いだ。小娘、兄、小娘、兄、小さいの。せめてどういう類の呪詛なのかわかれば、情報が少なすぎるんだ、バカ兄。どうして僕を責めるんだい。ん？待てよ。小娘兄の同級生が死んだ事件ってあれか？頭部が吹っ飛んだやつと体がボッキボキになったやつ。あ、はい、それです。おとといのやつです。あの、盲信娘、凛が死んだのは昨日だったな。はい。ん？なんで凛の名前知ってんだ？なるほどな。それだ。お前らから聞いた死んだやつらのまじない実行日。それからちょうど一週間後にそいつらは死んでる。あれ、一週間前だったのか。てっきり一日二日前だと思ったんだけど。なるほど。じゃあもうそんな猶予ないんじゃない俺たち。それはつまり、よかったな、一つ情報が増えたぞ。お前たちのタイムリミットは一週間だ。え、どういうこと。一週間。え、そうなの。一週間後なのか。一週間。死んだ僕のクラスメイトが僕の名前を使ってまじないをしたのは二人の5日後だから。なるほど。リンちゃんは一人で行ったんだよね、5日前に。僕のタイムリミットはあと3日ってこと。お兄ちゃんが。そんな。僕とさくらのタイムリミットは4日間か。なんかすごい冷静だな。あんま時間ないな。ねえ、これからどうしよう。時間がないよ。ひとまず前田の情報を待とう。あ、前田いないね、それは。私も手伝うわ。絶対にお兄ちゃんを死なせない。あかり、ありがとう。でも無理はしないでね。あかりに何かあったら僕は。大丈夫よ。私、お兄ちゃんよりしっかりしてるもの。せやな。せは急げね。早速行ってくるわ。頼りになるな。あかりちゃんは。行っちゃった。頼りになる妹さんだね。はい。どうした？いや、妹を泣かせたくないなって思ってさ。死にたくないな。じゃあ死ななければいい。簡単に言ってくれるね。でも月宮くんらしいや。あのマスカド先輩、貴重な情報ありがとうございました。本当に助かったよマスカド、ありがとう。ふふん、この僕にかかればこの程度。根本的な解決策は分からなかったけどな。このクソガキ、もう絶対手伝ってやらんからな。絶対だからな。マスカド先輩、子供っぽいよね、すごいね。ある意味お兄ちゃんと似てる感じ。小さいの。お、さくらちゃんだ。私？お前大丈夫か？え？同調してる。その怨恨の声の主とか。あのあれだよね。青柳ちゃんだっけ？
同調？私が？お前がだ。同調してるって。私どうなっちゃうの？悪霊化するのかな？これ貸してやる。これはお守り？青柳愛ちゃんかな？効果はあるはずだ。後で返してもらうからな。大事にしろよ。ありがとう、マサお兄ちゃん。ふん。お守りもらったよ。お守り。これも何かの伏線かな？いいの、マサトちゃん。あのお守り、亡くなったお母さんの。お母さん亡くなってるんだ。知らん知らん。僕はもう帰って寝る。おやすみだ、この野郎。おやすみだ、この野郎。何キャラだよ、この野郎。マサト先輩は何なんだろう。ツンデレキャラなのかな？オカルトツンデレかな？新しいな。オカデレ。オカデレかな？ふぅ、今日もまたいろいろあったね。まだ午後がある。忙しいのはこれからだ。うん、頑張るよ。顔色悪いな、こいつ。すぐにぶっ倒れそうだ。さくらちゃんが変なこと言うから。死んでるよ、目が。どうした、さくら？顔色悪いぞ。あ、せやお兄ちゃん、大丈夫だよ。ちょっと疲れちゃっただけ。だろうな。お前、今日はもう休め。うん、まだ頑張る。まだ頑張れるよ。そうか、無理はするなよ。うん、せやお兄ちゃんも無理しないでね。一緒にいてヒヤヒヤすること多いもの。善処する。便利な言葉だ、善処。お、イベントだ。やば、僕今日の午後シフト空いてたんだ。でもこんな時に仕事してる場合じゃ。でも休んだら店長困るだろうし。和江さんとかシフト変わってくんないかな。いや無理だろうな。あー、どうしよう。おい、どうした？シフトですか？あ、せやくん、実はね、シフトがね、入ってるんだよ。電話？前田からだ。おう、月宮、生きてっか？笑えねえ冗談だな。笑えねえ冗談やめろ。お前、不吉なこと言うな。そっちは何か分かったのか？おう、まずな、凛の妹のリオに話を聞きに行ったんだが、残念ながら、まじないをしたってのは本当らしいんだ。あ、そういえばリオちゃんもそうだもんね。これから合流かな。今回キャラ多いね、すごいね。行動するキャラが。いつだ、リオがまじないをしたのは。6日くらい前だって言ってたぞ。うわぁ、死んじゃいそうだなぁ。あと1日で解決できるか、これ。まずいな、時間がない。どういうことだ？どうやらこのまじない、やってから1週間後に死ぬらしい。これ完璧リングだよね。確かリングも1週間だったよね。ビデオ見てから。なんだって、どうしたら？でもリングって呪いのビデオだけど、今ビデオってないよね。呪いの DVD になったのかな？落ち着け。リオはまじない。いや、呪いのことは信じてるのか？あ、いや、一応話したんだが、すごく怒られた。あいつ、非科学的なの大嫌いだからな。そんで、リオがまじないをした理由なんだけどな。どうやらリンと仲直りをしたかったらしい。なんだ、姉妹喧嘩でもしたのか。そらし。で、リオが聞いたまじないの内容はこうだ。廃村にある、古い墓、そこに名前を書いた紙を置くと、二人はずっと仲良しでいられるってな。仲良し？恋人になれるじゃないのか。俺もこの違いが気になってさ、その噂のルートを調べてみたんだけど、どうもいまいち特定できない。ほう。まあお前にそこまで期待はしてない。ひどい。地味に傷つく。でもな、一つ気になった点があるんだ。リオを含めて、その噂を知ってる何人かが、その噂を小さい女の子に聞いたって言うんだ。絶対さっきの子だよね、愛ちゃん。その女の子の特徴は全体的に白い、髪や目の色が珍しいとか、結構目立つ容姿の子らしいぜ。あとな、その女の子が言いふらしているおまじないの内容は人によって違ってるみたいでさ、リオはそのまじないをすると仲良くなれるって言われたけど、他の子は恋人になれる、不幸になるって聞いたらしい。おかしいよな、聞いた内容が違うんだ。同じ女の子に聞いてるってのに。その子供が意図的に噂を広めてるとか。いや、そもそもそんな子供この辺りにいたか。いなかったと思うけどな。案外その女の子幽霊だったりしてな。ありえるな。ありえるよね。ありえそうだな。ありえるかも。なんだ今の、なんだ今の流れ。おいおい黙るなよ、冗談だって。なんだ今の流れは。お、あともう一つ報告。大収穫だ。なんと廃村の唯一の生き残りの女性を発見したぞ。その人の名前は、青柳のぞみ。教会でボランティアをしてるらしい。おお。へえ、反応薄。いや、どっちに行こうかと思ってな。どっちって？
時間的に今日行けるのはあと1件だけだ。もう時間のないリオとハエソンの生き残り、どっちを尋ねるべきか。おー、今回分岐がありますね。そうだな、月宮の判断に任せるよ。今回は俺も同行する。分かった。さてどっちに行こうか。どっちだろうな。これでバットかトゥルーか決まるのかな。さっきの選択肢もそうだけど、ハイソン行きたいけどリオも心配だな。でもリオちゃんのとこ行ったところでだよね。ハイソン行かないとだって話進まないよね絶対。うん、リオちゃんのこと心配だけど解決しよう。生き残り、今日はハイソンの生き残りの女性のところに行こうと思う。はいよ、じゃあ喫茶店の外で待ち合わせな。でももしかしたらあれだよね、あのリオちゃんがもう死ぬの確定だとしたら、リオちゃんに死ぬ前に話を聞いておかないとトゥルーいけないみたいな、その可能性もビレゾンなんだよな。というわけで早速行こうと思う。準備はいいか。わかった、了解。その可能性もなきにしもあらず。ヒカルお兄ちゃんどうしたの、顔色悪いよ。 お腹痛くて。呪いのあざか。うん、お腹のあざかさ、日に日に濃くなっていくんだよね。しかも痛いし。風谷、お前今日はもう休め。でも休め。はい。何なんだ、主従関係でも結ばれてるのかこの二人は。何か分かったらすぐ連絡する。大丈夫、お前はそう簡単にくたわらないよ。もしかして励ましてくれてる。いや別に、お前踏んでもねじってもしぶとく生きてそうだから嬉しくない。でもお言葉に甘えて今日は休ませてもらうね。うん、あとは私たちに任せて。ごめん、実は僕午後にシフト入ってたみたいで。さっさと働け、サボるな社会人。ふ、心配してるのに無茶だけはしないでよ。分かったから、ほら、しっし。ひどい。それじゃあまたね、本当に気をつけてね。ひどいな、年上なのに。気をつけてね。あと何か分かったらマスカドも頼りなよ。あいつ普段は学校にいるからさ。学校今休校なのに学校にいるの。もしかして今のが鳥居くんの弟さんかな。兄弟だからかな、そっくりだったね。確かにアホっぽいところがそっくりでしたね。いや、髪と目の色のことだったんだけど。おじさんしょんぼり。ざまー。